今回はお正月のお絵描き。まあ、前回はあのクリスマスでやったやつなんですけど、それを正月バージョンでやりたいと思います。あ、今いい感じだ。星もいい感じになってるよ。すごい。ちょっと今飛んでみますか。あ、いいいいいい。あ、これ飾りつけてるのかな。あと20秒しかない。頑張れ頑張れ黄色頑張れ。絵を描くやつなんですけども、今回お正月バージョンということで、今回のテーマ、鏡餅。鏡餅というと、みかんが餅の上に乗ってるんですよね。三段のお餅にみかんが乗ってる絵。まず俺がね、描いていこう。おー、ちょっとでかいかな。あ、でも餅ってでかいからこんなもんか。じゃ、これでちょっとペチ塗りで伸ばしていきますか。あ、ちょっと繋がっちゃったかな。でも、まあ、いいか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 。で、二段目、三段目、でかくすれば。三個目をめっちゃでかくしよう。あ！こうしてる、こうしてる。ちょ、これ、戻そう、戻そう。やばい、やばい、やばい、やばい。手広げたお相撲さんみたいな字だ。あ、でっかいみかん書いてきた、でっかいみかん。やばい、ここに黄色いのが溜まってる。胴体が足りないかもしんない。みかんがでかすぎる、みかんがでかすぎる。今回みかんがでかすぎるぞ。餅と同じぐらいあるんだけど。こんなでかいっけ、みかんって。何だあれ？なんだあれ？これなんだ？はい、次ですね。次のテーマは、門松。まあ、門松というと、竹が並んでる状態。なんなら、もう、これが門松みたいなもんなんですよ、この。みんな竹持ってるじゃん、今。これが門松みたいなもんなんだよ。だから、俺がここに立ってればもう門松みたいな。ダメ？サボテンみたい。サボテンみたい。なんか土台でか。土台でかいからもうちょい長くしとこう。サボテンじゃねえか、これ。これ門松っぽいけど。でもちょっととんがってるから門松っぽいっちゃ門松っぽいよ。はい、ここで最後のテーマに来ました。2020年、今年の干支といえば、ネズミ年。今回のテーマはネズミ。ほい。じゃあ、いくよー、描きまーす。ネズミの形どう描けばいいんだ？あ、できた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 。見て、見て、見て。これネズミになってんじゃない？ネズミだ。かわいいよ。これ鏡餅と門松よりいいかもしれない。一番うまく描けてるわ。今日描いた中では一番じゃない？ネズミはネズミだ。ネズミはネズミだけど、これはね、著作権的にダメなネズミだな。アウトだな、これ。おおネズミや、これ、ネズミ。これ、みっちゃん。